ハクーナマタタ。いい言葉だ。ハクーナマタタ。よく覚えとけよ。心配ないさ、この世のことは。悩み蹴飛ばす。生き方。ハクーナマタタ。ママ、お願い。何か冷たいものを。スーカちゃん？何事？ハロー。あたしの名前はアンジェリカ。みんなからはアンジーって呼ばれてる。見ての通りの美オカマよ。あたしはもともとゲイバーのママで、今は定食屋天使飯のママ。血の繋がらない娘、あやめを育てているリアルママでもあるのよ。今は本当の親であり、あたしの親友でもあるすみれも一緒に暮らしてる。デコボコ3人家族ってわけ。ちなみに今、いろいろ訳ありの青年誠くんが店に下宿中よ。で、それどころじゃないわ。どうしたのよ。そんな汗だくで今にも死にそうじゃない。熱中症になってるんじゃないの？とりあえず座って。今ポカリ持ってくるから。あとタオル。大急ぎで冷蔵庫からポカリを取り出し、タオルも用意する。スーカちゃんは一気にポカリを飲み干し、ため息をついた。生き返る。それにお店も涼しくて。頭痛くない？気持ち悪かったり、吐きそうだったり、めまいがしたりとか。今のところ大丈夫そう。ありがとうね。いやー、助かった。彼女は原田鈴香ちゃん。うちのお店の常連で、仕事の合間か仕事帰りにお惣菜を買って帰ることが多いわね。しっかり者のイメージがあるのに、一体何がどうしたのかしら。実はね、エアコンが使えなくて。一大事じゃないの。修理は呼んだ？壊れてるわけじゃないの。旦那から使うなって言われちゃって。はぁ？何それ信じられない。この猛暑の中、バカじゃないの？やっぱりそうだよね。どうした？休憩時間に客なんて。原田さんじゃねえか。どうしたんだ？すみれさん、お休み中に騒がせちゃってごめんなさいね。常連の一大事ならいつでも話聞くぜ。どうしたんだよ。それが、よしよし、美味しくできたじゃん。ただいまー。お帰りなさい。今日もお疲れ様。鈴香もね。私の名前は原田鈴香、34歳。夫の正明と共働きで、自炊できるのは週に3回あればいい方かな。でも、近所に美味しい定食屋さんがあるから、全然困ってないんだけど。そういえばさ、今月電気代やばくって。嘘？いくら？6万。はぁ？先月3万とかだったじゃん。倍になっちゃったの？うちは共働きで日中家で過ごす時間が少ない。それなのに、こんないきなり電気代が上がるなんてこと、心当たりがない。まあ、電気代の値上げって今やばいしさ。うちオール電化だし。と言っても、朝から夕方まで家にはいないし、自炊もそんなにしてないのよ。どうしよう。漏電とかしてるんじゃ。それは俺が問い合わせておくから。とりあえず、生活費用の口座、いつもより多めに振り込んでおいてもらえる？それはしょうがないわね。オッケー。明日にでもやっておくから。それにしても、夏でこれなら、冬も暖房とかは使うし、いろいろ考えないとダメね。だねー。物価の値上がり、電気代の値上がり。生きてるだけでこんなにお金がかかるなんて、やってらんないわよ、本当に。それから私なりに節電を気をつけて、冷房の温度も27度と下げすぎず、お料理もまとめて作って冷凍。オール電化だから、お料理の回数を減らすのも節電につながるはず。という涙ぐましい努力をした翌月。ねえ、今月の電気代も6万だった。はぁ？そんなわけないでしょ。ちょっとアプリ見せて。電気使用量確認させてよ。
さすがにそんなはずはないと、夫からスマホを取ろうとすると、夫はものすごい顔で私の手を弾いたのだ。何すんのよ。そっちがいきなりスマホ触るのが悪いんだろ。何よ、何かやましいことでもあるわけ？そうじゃないけど、とにかく、鈴鹿の節電の仕方が悪いんだな。俺のせいじゃない。は？お前は俺より早く帰ってくるし、土日だって家にいるだろ。ってことは俺より電気も使うし、お金がかかってるんだとしたらお前のせい。節電が下手くそなんだ。あんたそれ、本気で言ってんの？正明はずんずん冷房の方へ進んでいき、なんとコンセントからエアコンのプラグを引っこ抜いたのだ。何すんの？俺がいない時にエアコン使うの禁止。わかったな。そんなことしたら死ぬわよ。連日の猛暑、舐めてんの？うるさいな。とにかくエアコンは禁止。昼間の明るいうちは電気も消せ。わかったな。正明はそう言って家を出て行ってしまったのだ。でも、連日の猛暑で室内の温度はどんどん上昇。ダメだ。このままじゃ死ぬ。あ、そうだ。というわけで。そんなすっとこどっこい暴論バカ旦那は、鉄鍋で茹でてやろうかしらね。甘いな。煮えたぎる油で素揚げにしてやろうや。怖い。ここは地獄の天使飯？ただの定食屋ですよ。原田さん、いらっしゃいませ。誠くん。お話を聞いていましたけど、ずいぶんひどいことを言う旦那さんですね。でも、去年の夏はこんなこと言わなかったんだけどね。去年と今年で電気代は大きく異なると思います。でも、他にも何か違いはありませんでしたか？え？ああ、そういえば、スマホのキャリアと電気をまとめたわ。そうするとポイントがついて、月々のスマホ代が安くなるからって。じゃあ、電気代の支払いや明細は？家賃も光熱費も夫が管理しているわ。で、生活に使う共用口座に毎月決められた額を入れて、余った分は貯蓄用の口座に移しているの。じゃあやっぱり、鈴鹿さんは電気代を自分で確認したわけじゃないんですね。ええ。確認しようとしたら、正明が表変しちゃって。匂うわね。だな。何？どういうこと？あくまで可能性の話ですけど、電気代がそこまでかかってないんじゃないかってことです。原田さんもなんとなく感じてるんじゃないですか？でも、私に嘘の電気代を教えたり、私のせいにしてきたり、なんでそんなことするのか、理由がさっぱりわからないっていうか。そうよね。というわけで、今まで数々のモンスターペアレントママやぶっ飛びヤバ客に粘着されてきた知り合いなどなど、様々な修羅場をくぐり抜けてきた私たちからのアドバイス。聞いてみる気はある？もちろん、無料サービスでね。お願いします。ただい。おう、帰ってきたか、このクソゴミカス男。ひぃ！なんだよ、急に！なんだよ、急にじゃねえ！にゃお！私はスマホを構えて、正明に見せつける。その画面を見て、正明はさらに顔色を悪くした。そりゃ電気代も上がるわな。家に女連れ込んでりゃな。違うんだよ、鈴鹿！これにはわけが。うるせえ！この動画再生してやるから、耳かっぽじってよく聞けや！マジ最高。ここならお金もかかんないし、正明さんも好きに使っていいって言ってたもんね。5時までしか使えないのかな。土日も使えないし、マジ離婚してくんないかななんてね。ほら、言い訳すんならしてみろよ。ごめんなさい。でも、浮気でもなんでもないんだ。本当だよ。これは人助けで。あ、はぁ、今日も疲れた。って、
あの子。会社の帰り道、公園でぼんやりしている女子高生が一人。まあ別に遅い時間でもないし気にすることもないか。最初はそんな風に思っていたんだけど。あの子、もしかして毎日あそこにいるのか？学校もあるはずなのに、あの子は飽きもせず、毎日あの公園で過ごしているっぽいな。外回りで近くを通った時にもよく彼女を見かけたから間違いない。俺には10個年の離れた妹がいて、ああいう子を見ていると、どうにも放っておけなかったのだ。何？誰おっさん？私別に立ちんぼじゃないよ。そうじゃなくて、ここ最近、毎日ここで過ごしてるからさ、どうしたのかなと思って。おせっかいだね。放っておいてよ。私の面倒見られないなら、声かけないでくれる？捨て犬じゃないんだよ。そうは言っても、君はこういうところで一人で過ごしてる時点で、警察とかに声をかけられるような、保護される年齢なんだよ。そりゃわかるだろう。今も声をかけたのが俺だったからいいものの、力ずくで連れて行こうとする奴だってたくさんいる世の中なんだからさ。じゃあ、おっさんがどうにかしてくれるわけ？君は、親と喧嘩でもしたの？それとも、暴力振るわれてるとかさ。それによって色々変わるっていうか。話したくない。ぶっちゃけお手上げ状態だったが、ここで俺がこの場を離れたら、この子が危ない目に遭うかもしれない。そこで俺は、その場しのぎではあったが、一つの提案をすることに。じゃあ、昼間だったら、俺の家にいていいよ。は？おっさんも、私の体目当てなんじゃん。キモ。違う俺が会社に行って、家に人がいない間。それに俺既婚者だし。結婚してんのに、家に女子高生連れ込むとか、やばくね？だから、俺も妻も仕事でいない昼間から17時までの間だけ。土日ももちろんダメ。夜は家に帰ること。それができるなら貸してやるって話。どうせ夏休みの間行き場がないとか、そういう感じなんだろ？それは。俺の家に入ったタイミングで LINE。帰るとき LINE。自分の家に着いたら LINE。これが守れるなら、夏の間は自由にしていいよ。それでどうだ？マジで何もしない？するわけないだろ！ほら、これ俺の名刺。身分を明かしたんだからいいだろ？じゃあ、昼間だけ貸してよ。正直毎日暑くてしんどかったんだよね。図書館とかは親が探しに来そうで嫌だったしさ。だから、夏の間だけ家を貸すことにして。そりゃ電気代も上がるだろうな。んで？あんたが家に招いた女子高生がガンガン冷房を使うせいで電気代が上がったのに、なんでその罪を私になすりつけたわけ？ごめんなさい。バレたら怒られると思って。当たり前だろうが、このすっとこどっこいが！皮肉にしてやろうか？ごめんなさい。嘘ついた理由は？思った以上に電気代がかかっちゃって、俺のお小遣いだけじゃ補填できなかったから、つい。マジで気持ち悪い。あんたとは離婚だから。そんな、ちょっと待ってよ！あんまりだよ、そんな！うるせえ！二度と私の前に現れんな！鈴鹿はキャリーバッグやボストンバッグを部屋から抱え出して、さっさと家を出て行ってしまった。どうしよう！うわっちゃー！最悪ね、それ。確かに、あの人の優しさはいいところよ。でも限度があるし、マジで今回のことはありえなさすぎるし。切れて当然、捨てられて当然ってところか。弁護士を間に入れた方がいいんじゃないですか？それも検討してる。っていうか、家出てきた日からスマホの着信鳴りやまなくて、本当仕事に支障出てるからさ。まあ、別れるのはいいとしてもよ。
最後にちゃんと話さなくていいの？話聞いてる限り、スーカちゃん頭に血が昇ってブチギレパーンって感じで出てきちゃったじゃない？それはちょっと自覚してるけど。お家のこともそうだし、本当に浮気じゃないなら財産分与もあるし。でも、女子高生との関係も本当のことを洗い出さないと。万一犯罪に発展するような関係になっていたら、それこそことでしょ。私の問いかけに、スーカちゃんも黙り込んで考える。そもそも、今回の一番の問題は、電気代が上がったことじゃなくて、スーカちゃんに嘘をついていたこと。そしてその嘘の内容が、家に未成年の女の子を出入りさせていたという点にあるのだから。旦那さん？ええ。とりあえず、出てみなさいな。あたしたちがついてるわ。うん。ありがとう、ママ。もしもし。どちら様？はい？上司の？はい。じゃあ、天使飯という定食屋なんですが、はい。承知しました。では、後ほど。どうしたの？ごめん、ママ。ちょっと、このお店が修羅場になるかも。修羅場は慣れっこだからいいんだけど、今の電話、旦那さんじゃなかったの？番号は夫のものだったわ。でも、電話してきた人が、夫の上司を名乗る人でね。なんか、とにかく急ぎで話したいって言われて、今天使飯にいるって言ったら、ここに来てくれることになっちゃって。上司が出てくるって、ちょっとやばい展開だったり？まあ、今現在がやばい展開だもの。これ以上何が起こっても驚かないわ。原田鈴香さんでいらっしゃいますね。私は原田くんの上司の牧野と申します。この度はご迷惑をおかけしてしまい、大変申し訳ございませんでした。いやいや、別に牧野さんにご迷惑は。二人とも、入りなさい。なんと上司に促されて入ってきたのは、サラリーマンと女子高生。おそらくスーカちゃんの旦那さんと、例の女子高生だろう。鈴香、本当にごめんなさい。すいません、でした。これは一体どういう。お恥ずかしながら、この子は私の娘で、メイと申します。嘘だろ、マジかーい！鈴香が家を飛び出して、君を探さなきゃいけないし、俺も正気に戻ったっていうか、いくらなんでもおせっかいが過ぎたと思って、メイちゃんにもう家を利用してはいけないと、ことの経緯を説明したんだよ。そしたらメイちゃんが、自分のせいで俺たちが離婚になるんじゃないか、慰謝料を請求されるんじゃないかと怖くなったらしくって、両親に相談したんだ。それでその時俺の名刺を見せたら、牧野部長が俺のことに気がついて、こうなりました。こんな世の中狭いことなんてある？今目の前で怒ってるからな。メイちゃんって言ったかしら。あなたはなんで家出なんてしていたの？別に理由なんてない。家に帰りたくなくて、家族と一緒にいたくなかっただけ。それで、見ず知らずのおっさんの家に転がり込んだっていうの？だから、謝りに。そうじゃない。あなた、自分を大事にしなさいよ。は？この人が本当にたまたまいい人っていうか、バカだったから無事だっただけで、見ず知らずの男の人の家に転がり込んで無事でいられるのは奇跡的なのよ。既婚者だから大丈夫だと思った？それさえも嘘だったら？仕事に行っている時間は自由にしていいって丸め込んで、その時間に仲間を呼んで、あなたを待ち伏せして拘束することだってできた。誘拐することだって、乱暴することだってできたのよ。スーカちゃんの言葉に、メイちゃんはハッとした様子になる。
それは、部長さんも旦那さんも同じようだった。理由もなく家に帰りたくない気持ちもわかる。家族が家になる気持ちもわかる。私だってそういう年頃の時はあった。でもね、自分を雑に扱っていい理由にはならないのよ。私はね、あそこのバカがあなたに何かしたとは思ってない。それはあなたの態度を見ていればなんとなくわかるわ。正明さんはずっと優しかったし、何もしないし、本当に必要最低限何もしないでくれた。それが私は嬉しかった。家にいるのしんどくて、勉強はしてるのか、友達付き合いは考えろ。洋服もメイクも、もうとにかくもう耳に入ってくる言葉何もかもがうるさくて。何日も友達の家にいるわけにいかないし、図書館とか学校は親から連絡が行ったら見つかるし。でも、だからって、正明さんの言う通りに家に行っちゃダメだった。本当に、ごめんなさい。泣きながら深々頭を下げるメイちゃん。思春期のそういう悩みは誰だってわかるもの。そして、彼女は同じ性別のスーカちゃんから本気で心配され、自分のやったことの危険さを指摘され、やっと反省することができたんだろう。私も、娘との向き合い方を反省しなければなりません。そして保護してくれていた原田くんには、感謝しているのも事実なんです。世間的に見れば褒められたものではありませんが、どうか頭ごなしに離婚とせず、一度話し合ってはいただけないでしょうか。この通りです。俺からも、どうかお願いします。本当にすみませんでした。スーカちゃん。条件があるわ。それが守られるなら考えてあげる。あれから二人が話し合った結果、ひとまず、スーカちゃんは引っ越し。現在は別居が続いているそうよ。そしてメイちゃんは、バイトとして浪費した電気代を慰謝料代わりに支払うことに。メイちゃんの返済が終わって、スーカちゃんの気持ちが整理できたら、もう一度話し合いを行うそう。正明には話してないけど、多分私はこのまま離婚する。どんな理由があっても、未成年の子を家に招いたこと、上がった電気代を私のせいにしたこと、やっぱり許せないから。じゃあどうして今は様子を見ているの？メイちゃんのためね。あの場ですぐ離婚になったら自分のせいだと責めるわ。もちろん、メイちゃんに原因がないとは言わない。でも、判断を誤ったのは正明なの。メイちゃんじゃなくても、正明はあの場に困った未成年の女の子がいれば、やり方を間違えて助けたはずだから。あんた、いい女よ。離婚したって人生バラ色間違いなしだわ。私が保証する。ありがとうママ。